年もあと2週間くらいかな。クリスマスもうすぐやなって思ってる時がワクワクするし楽しいかな。普段そんなに来てしまったら終わりやもんな。子供らが小さい頃クリスマスのご飯作るやんか。イブの日作るやん。そんで25日もちろん作るやんか。何作ったらいいかほんまわからんかってさ、毎年悩みながらやってたな。普段そんな肉ばっかりさ毎日食べへんやん。だからか自分の体がびっくりするのかなんか便秘詰まってる感じがしてたな。クリスマス終わったら年末やん。食べるやん。私のお腹はパンパンになるやん。まあそんで結局押し出されて出るからええか。話戻るけど、皆さんはクリスマスイブとクリスマス2日間何かしら作ってますか？未だに悩むもんな。全然関係ない話やけどな。新聞の広告チラシあるやんか。あれってさ、サイズ決まってないんかな。サイズ乱してくるやつあるよな。少しみんなに出てるやつあれなんなん？揃えて折りたたみたいのにな。そのせいでトントントンってしても飛び出てるし、あと硬さを乱すやつ、そうでもってサイズが小さいのに硬いから折りたたんだら無理ってなるやん。これがさ、すき焼きの汁いっぱい残ってるから、その汁で大根煮ていこうか。あら、味噌入ってるか？出えへん。もうええわ。おいしいやん。スーパーで売ってるすき焼きのタレですき焼き旦那さんが作ったんやけど、普通にすき焼きする時の味と変わらへんぐらい美味しいねんなと思った。手軽でこれもありかなと。まあ考えたら調味料全部入ってんねんもんな。それはそうと、みんなそれはそうか知らんけど、髪の毛ショートにしたからとりあえずラテメンの世界なんとかなったけど、今度は知らないやな。もう出てくんの早い早い。グレーヘア、あれは似合う人誰ですか？だいぶおしゃれな人じゃないとあかんやんな。私はほんまのおばあちゃんになったらやな。かゆなりませんように。お母さんのお見舞いの帰りやけど、ここの道好きやわ。だってこんな可愛いカモたちと会えるなんて、池があったら行けるもんなんかな。ずっと見てれるわ。お、喧嘩か？なんか気に入らんことでもあったんか？
味で作るわ。朝から落ち着かへんねんな。なんでかって、それはプロデュースワンガールズついに今日11人決定するねん。どんだけ楽しみにしてんねんって思うやろうけど、ほんまに楽しみにしてんねん。でも終わるの悲しい。昨日なかなか寝れんかった。緊張してるやろうなとか、体調崩してへんかなとか、なんやかんや気になって、自分の娘、このオーディションに出てますかってなくらい。なもんで晩ご飯は簡単な鍋にしたわけ。心がざわつくわ。えのきの先っちょギリギリまで食べたいから茶色の払い落とすで、いつも。ざわつくけどこちらもざわつくで。なんで今なん？換気扇壊れました。